おはようございます。おはようございます。おはよう。久々のフェスバルオークソガです。確かね、2ヶ月ぶりかな。あ、結構、うん、結構だね。2ヶ月ぶりでございます。いやー、なんか帰ってきたけど、どう？誰が今日暑さやばいけど、どう？いや、本当にやばいよね。今日35度超えるよね。もう今日灼熱だよ。マジ灼熱だから本当に、まあ僕らも気をつけつつ、お客さんもね、熱中症対策しっかりして楽しめたらなって思いますね。あ、いいこと言うじゃん。特撮ボイスヒストリー、空色のコンタクト。海のピンチを救う海洋戦士シーセーバー、秋をセーバーいたします。いろいろマジだね。いろいろマジだ。おはようございます。今身長からか今だけ買ってます。インチキ野郎だ。所詮インチキ野郎だ。インチキじゃん。ね、人生何事もでっかくいかないと。でかいってもんじゃないからね。ほら、中身だよね。中身じゃあもうね、大丈夫。リハーサルでーす、リハーサルでーす。画面真っ暗だよ。お前もホーム画面にしてんの？どのグループ？あれだよ、あのダンスすごかったとこ。そこの前マイトと2人で、川崎のクラブチッタ、行ったのよ、そしたらたまたま女性アイドルグループがライブをやってて、あのなんか対バンみたいな、十何組とか、最後に出たとこ、最後の2番目のグループ、アンダービースティーさんっていう人なんだけど、すっごかった。すごかった。ダンスが揃いすぎてて、しかも15分なんだけどさ、もうほぼフルでずっと踊りまくってる。本当にすごいね。もう感想でジャーンっていう音しかないのに、みんなで踊る。カウントとかないの？じゃあ今日もボーイズもフルで30分いや、やんないとダメだよ。俺ら男だからね。めっちゃ業務的な話、セカンドワンマンの時さ、急に現実味が MC の時に増しちゃったなと思って、だからずっと終わりまでそういう世界観でいきたいなみたいなのがあったっていう真面目な話。わかった。さあ、終わりました。フェスティバルオークソガ。ありがとうございました。ありがとうございました。終わりましたね。暑かったね、今日。あー、まだ暑いっすもん、日差しがねえ、暑かったね。暑かった。すいませんね、僕の輝きで暑くさせてしまって。暑かったね。暑かった、暑かった。いやー、マジで暑かったわ。もうピーカンよ、ピーカン。すごいよ。今日は良かったと思う。頑張った。お褒めいただきました。ありがとうございます。いや、でもやっぱまあ現状に満足せずやってもって、はい、もちろんですよね。まあね、今日初日でね、いろいろと見えてないところも多いと思うから。急に大丈夫だよ、これからだ。これからどんどん面白くなっていくと思うから期待してるよ。あとやっぱりどんなことがあっても楽しむ心を忘れちゃいけない。もう自分が楽しくなかったら気がしたら楽しむ。おはようございます。今日は2D2 日目厚木トレジスさんです。今日も盛り上がっていきましょう。今日はですね、ありがとう、また昨日に引き続き炎天下ということで体調に気をつけていきましょう。飯田龍平は今日も行く。タグをつけたまま、彼はそう、紙であってもずっとつけ続けるのだ。てれてれれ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 、いいよ。
いい、どうせ撮るならさ、こうエモくしない。そう、すごい天気いいよこの画面上だと。俺の画面上も天気いいよマジでやばいよ天気。もうね、夏場の雲の形とね、暑さしてる。なんでこんな夏の雲ってさ、真っ白なんだろう。上の雲も白いけど、すごい。後ろにもね、夏のよう似合う男が歩いてるんです。蒼天の青のキャンバスに、やばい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 、始まった始まった、おっ始まった。それが僕たちの夢。別々のストーリー言うんじゃないどう、暑さ痺れる。こんなもんぬるっちょいよぬるいぬるい、もっとね、もっと燃え上がらせないと俺らの夏は始まらない言うてまだ6月ですから、うん、もうすでにぶっ倒れそう。やばいよね、まだ6月なんだ。まあ9月か8月くらいには200度くらいいくよこの調子でいったらね、この調子でいったらね、来るね多分ね。ちょっと押すと、これからリハでーす。6分かかる。そしたら切っても、で音も入んないですね。音は入る。音ね、電源が切れないように本番は録音しないといけないですね。で終わった後自分で管理してるときはもう一回動画流してると撮れるから、この後さあ、厚木トレリス一部ライブ直前でございます。俺の左側ではアカデミー生の2人組が何やら面白いことを企んでくれてるんでしょうね。僕が編み出したクレッシェンド拍手を今日は聞かせたいと思います俺そういうの大好きお客さんが好きか分かんないですけど、うん、一緒に楽しめたらいいな。やってみよう、やってみようよ。やりますよ、クレッシェンド拍手お願いします。やってみ、爪痕残してこ、爪痕気持ちもクレッシェンドぐらい打ちになると思うんで。気持ち、気持ちクレッシェンドじゃなくて最初からトップスピードできないよクレッシェンドじゃない、クレッシェンドじゃない見ないなくなっちゃった。だけど最近は暑さがすごいから、まだ6月なのにさ、もう真夏日、まあもう6月も夏か、なんか梅雨明けをしたそうで、噂によると。本当にあのね、じりじりとした暑さと、あとは本当に分厚い白い雲がね、漂ってる夏場の天気になってるよね、勝弘。いやー、35度よ。ね、2日連続で。いや、これから多分、あれだよ、大阪までずっとその気温だよ。8月どうなるんだろう確かに。本当に45度ぐらいだし今年は皆さんちょっとね、気をつけていきましょう。本当にそうだね、うん、暑いね、まあ、暑いけど、皆様の暑さを吹き飛ばすぐらいのパフォーマンスと熱量で、はい、楽しい夏を迎えたいと思います。最初時代の熱対策グッズたち。今日好きな動物でちょっと一瞬。さあ。2部が終わりました。はい。お疲れ様です。暑かった。2部終わりました。お疲れ様でした。暑かったね。なかなかね。ね。水風呂に入りたい。水風呂に入りたい。今入ったらめっちゃ気持ちいいかも。まあ、25リットルぐらい汗かいてる。向こう行くか。向こうか。はい。いいよ、別に直してても。こんにちは。どうもこんにちは。久しぶりの 2days です。終わりました。終わりました。うん。どうだった久々の 2days。 いやー、楽しかったね。楽しかったね、楽しかった。楽しかった？うん。何が楽しかったの？何が？なんかみんな、みんなすごい面白かったね。
よかったよかった、うん、楽しそうでよかったし、うん、まあ土曜日は暑かったけど日曜は割と落ち着いてくれて太陽が、うんうん、一緒に楽しめたのかなって思いました。ありがとうございました。ありがとうございました。レオ、あれレオ、これどうした、どうした、なんだよ。でも目守られそうだね、それ目、ね、目が守ってる感じだ。目は守ってるよ。声こもってるよ。声、うん、ちょっとね、声出しすぎてね、うん、何なんだよなんだよ、あんまじろじろ見んなよ。本当にね、大好きです。普通さ、このまま寝るとするよ、うん、もし例えばね、うん、ってなるわけよ。これつけてると、なるほどね、口開かないんだよ。本当だ、それ寝るやつなんだ。そう、寝るときに使われちゃうんだ、それ。そうで、雨降ってきても守ってくれる。ライブが終わって海老名に来ました。海老名駅前でティッシュを配っていきたいと思います。配っていきたいと思います。流行りは緑、みんなヒーローとして強くなる。いやいや、無視しないでください。ちょっと超うるさい。あ、すいません。全然発表しません、リーダー。あとで締められちゃいます。ほら、ゲン、早くヒーローとして生き抜くことケンケンで階段上がれ。余裕っすよ、こんな。ボルそういうこと言うてるからいじられるね。まあ、僕は寡黙なヒーローなんだ。もういじるとこしかねえな。